ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。魔理沙、寒くなってきたわ。あったまるものが食べたいわ。そうだな、寒くなってきたんだぜ。だから焼肉食べましょ。焼肉。霊夢は焼肉を食べたいだけなんだぜ。じゃあクリームシチュー食べましょ。シチュー。それはいいな。クリームシチューは体が温まるだけでなく、乾燥する冬にぴったりな料理なんだぜ。え、そうなの。早く食べたいわ。もしこの動画が面白かったら高評価チャンネル登録してほしいんだぜ。このチャンネルの内容をまとめたブログを解説しているので、動画概要欄から遊びに来てね。ゆっくり健康食品解説。というわけで今回はクリームシチューの栄養について解説するぜ。シチューと言ったらクリームシチュー。クリームシチューとはホワイトソースや牛乳、生クリームを使った煮込み料理で、日本生まれのシチュー料理なんだ。え、日本料理、クリームシチューはオフランスでしょマリサ。実はクリームシチューはヨーロッパのシチュー料理を魔改造した日本生まれの料理で。海外でシチューといえば、赤ワインやトマトをベースに煮込んだビーフシチューなんだぜ。YouTube には初めてクリームシチューを食べる海外の人たちの反応動画があるから、気になる人は検索してほしいんだぜ。クリームシチューは日本料理だったのね。他にも魔改造洋食がいっぱいあるし。クリームシチューでよく使う食材といえば、鶏肉、人参、ブロッコリー、ジャガイモ、キノコ、玉ねぎなどだな。あとはグリーンピース、トウモロコシ、ほうれん草も。そうだな、クリームシチューはいろんな食材を入れるんだぜ。それでクリームシチューはご飯にかける食べ方があるんだぜ霊夢。ご飯、何言ってんのよ。そこはカレーでしょ。クリームシチューにご飯なんてまずいわよ。それじゃあ食べてもらうんだぜ霊夢。まったくこんなのは邪道なのよ。もぐもぐとか言いながら素直に食べる霊夢は食欲冒険家なんだぜ。マリサこれ美味しいわ。リゾットやドリアを食べているみたいだわ。ちょっとシチューの味を濃くしてご飯で薄めて食べるといいわね。そうなんだぜ。意外にクリームシチューとご飯は合うんだぜ。しかしクリームシチューをご飯にかけるのを否定する派もいて。ご飯にクリームを合わせるなんて考えられない。なり猫まんまみたいで行儀悪いなり気持ち悪いなりなどの意見があったんだぜ。ほとんどの意見はクリームシチューをかけたご飯の味ではなく、見た目に関しての意見なので、食べてみたら意外に美味しいかもしれないんだぜ。美味しければ何でもいいのよ。日本は魔改造された変な料理がいっぱいあるのに食べないなんてもったいないわ。それで市販のクリームシチューの中にはご飯にかける向けのものがあるんだぜ。へえ、こんなものがあったのね。なのでクリームシチューをご飯にかけるのが好きな人は、試しにこういった商品を使って作るのもいいと思うんだぜ。次はクリームシチューの歴史について解説するぜ。クリームシチューが初めて記録されたのは1924年の料理本だとされ、牛乳とダンプリングを加えたシチューが紹介されているんだ。第二次世界大戦後になると、学童の栄養補給食としてクリームシチューが食べられるようになったんだ。クリームシチューはいろんな食材を使うから採用されたのかもね。当時は脱脂粉乳が使われ、白シチューとして広まったんだ。そして1966年になるとハウス食品から粉末ルーのクリームシチューミックスが売れ、クリームシチューという名前として日本中で広まったんだ。クリームシチューの名前は商品名から来ているのね。そうなんだぜ。今では人気料理の一つとなっているな。次はクリームシチューの栄養について解説するぜ。はい、マリサ先生。クリームシチュー一皿 300g あたりのカロリーは 264kcal で、タンパク質は 12.24g、脂質は 16.74g、炭水化物は 13.98g、食物繊維は 2.52g なんだぜ。クリームシチューは脂質が多いわね。まあそうだな、牛乳や生クリームを使っているからな。クリームシチューに多いビタミンには、ビタミン A、K、ナイアシン、B6、B12、葉酸、パントテン酸、C があり、ミネラルは塩分、カリウム、モリブデンが多く含まれているんだ。ビタミンが多く含まれているのね。そうなんだぜ霊夢。クリームシチューには野菜が多く使われていて、特に栄養豊富なブロッコリーを使っていることで、ビタミンが多く含まれているんだ。ブロッコリー、ビタミン C が多いわよね。そうだな、ビタミン C は体内でコラーゲンを作り出してくれるから、弾力のある肌を作ってくれるんだぜ。ブロッコリーでピチピチよ。また人参には体内でビタミン A に変換される β カロテンが多く、この β カロテンは油脂性であるため、脂質の多いクリームシチューにすると吸収率が高くなるんだ。ビタミン A の働きには皮膚や粘膜の健康を保ち、乾燥から守ってくれるんだぜ。じゃあ乾燥する冬にぴったりね。また体を温めてくれるのもいいわね。
そうだな霊夢。でも脂質が多いから、体に悪そうだわマリサー。まったく霊夢はうるさいんだぜ。でもクリームシチューには玉ねぎが含まれているんだぜ。玉ねぎで何かいいことがあるの？玉ねぎにはケルセチンというポリフェノールが含まれていて、ケルセチンには血管内で抗酸化作用を発揮してくれるんだ。血管中の LDL コレステロールが活性酸素によって酸化してしまうと、酸化 LDL という血栓を発生してしまうものになってしまうんだ。いやー、血管が詰まっちゃうわ。でも玉ねぎに含まれているケルセチンの抗酸化作用によって、LDL コレステロールの酸化を防ぐと酸化 LDL が発生しにくくなるんだ。玉ねぎで血管を健康にしてくれるのね、ピチピチ。そうなんだぜ、クリームシチューには玉ねぎを入れてほしいな。でも塩分が多いわ、塩分。まったく霊夢はまたうるさくなったんだぜ。でもそんなに心配する必要はないんだぜ、クリームシチューにはカリウムが多い野菜が多く入っているからな。あ、カリウムは余分な塩分を排出して血圧を下げるのよね。そうなんだぜ、塩分を摂取したなら、塩分を排出させる野菜も食べてほしいんだぜ。次はクリームシチューに入れてほしい食品について解説するぜ。まずは鶏胸肉だぜ。鶏もも肉じゃなくて胸肉にするのね。そうなんだぜ、鶏胸肉は高タンパク低カロリーで、100g あたり 22.3g、108kcal なんだぜ。じゃあクリームシチューのカロリーが気になるなら鶏胸肉にするといいわね。またタンパク質を多く摂取したい人にもおすすめだな。また柿もおすすめだぜ。柿は低カロリー高タンパク食品だけでなく、クリームシチューに少ないミネラルが豊富に含まれているんだぜ。柿のクリームシチュー、食べてみたいわマリサ。柿に多いミネラルには、マグネシウム、鉄分、亜鉛、銅、ヨウ素、セレン、モリブデンがあるんだぜ。柿で不足している栄養を加えてヘルシーにするわ。それでカルシウムはどうなのよ、牛乳使っているからカルシウムあるんじゃないの？実はクリームシチューに使う牛乳の量は多くないので、カルシウムの量は多くないんだ。そういう霊夢にはサバ缶なんだぜ。サバ缶、油の乗ったサバとクリームが混ざり合って、はぁはぁ美味しそうだわ。サバ缶はサバを骨ごと食べることができるので、多くカルシウムなどのミネラルを摂取できるんだ。さらにはサバなどの青魚に多い、DHA、EPA といった脳や血管にいい脂質が含まれているんだぜ。DHA は脳の神経細胞、EPA は血管や赤血球の材料になって、脳の機能が上がって血管が綺麗になるのよね。そうなんだぜ、またサバ缶は保存に便利だから、肉や魚を買い忘れた時に保存したサバ缶を使うのもありだな。私は買ったばかりのサバ缶使っちゃうわ、だって美味しいもの。霊夢は食いしん坊だから仕方ないんだぜ。野菜ならほうれん草を加えるのがおすすめなんだぜ。ほうれん草、鉄分が豊富よね。そうだな、ほうれん草は鉄分以外の栄養も豊富なんだ。揚げるとベータカロテン、ビタミン E、K、C、葉酸、カリウム、マグネシウム、モリブデンがあるんだぜ。じゃあブロッコリーの代わりに入れるといいわね。そしてほうれん草には体を温めてくれる硝酸塩が含まれているんだ。硝酸塩は土の中に含まれている成分で、植物が栄養を作り出すために土から吸収しているんだ。そんな硝酸塩を摂取すると最終的に体内で一酸化窒素が生まれ、この一酸化窒素の血管拡張作用によって血流が良くなるんだ。じゃあ血液の流れが良くなって、手足の先まで温まるわ。手足が温まってもそこから熱が逃げやすくなるから、寒い日は手袋やソックスなどで熱が逃げないようにしてほしいな。なのでほうれん草は寒い冬にぴったりなんだぜ。でも硝酸塩は多く摂取しすぎると、加工肉に多く含まれている亜硝酸塩へと体内の微生物が還元してしまうんだ。なので毎日3食ほうれん草を食べないようにしてほしいんだ。あ、それでじゃがいも忘れてたわ。じゃがいも。じゃがいももいいな、でも寒い時期ならさつまいももおすすめだぜ。寒くなるとさつまいもいいわね、甘くてホクホク。さつまいもとじゃがいもはビタミン C が豊富な芋で、さらにビタミン C が加熱によって酸素の影響を受けにくいんだ。もし酸素の影響を受けてしまうと、体内で使用することができない酸化型ビタミン C に変化するんだぜ。でもさつまいも、じゃがいものビタミン C はでんぷんに包まれていて、酸素の影響を受けにくいんだ。じゃあピチピチになっちゃうわ、お肌ピチピチ。それでさつまいもにはアミロースという分解しにくいでんぷんがあり、大腸まで届いて大腸の善玉菌を増やしてくれるんだ。さらにはヤラピンというさつまいもの白い液体の成分があり、この成分が腸の蠕動運動を促進してくれ、お通じを良くしてくれるんだぜ。さつまいもでお尻の調子が良くなるわ、ブリブリプープー。まったく解説中に品のないこと言わないでほしいんだぜ。
それで芋と言っても長芋はどうだ霊夢？え、長芋、ネバネバしちゃうわ。長芋は加熱するとホクホクするんだ。長芋を切って入れるだけなんだぜ。長芋はさつまいもやじゃがいもよりも硬くないので、早くクリームシチューを作るならおすすめなんだぜ。ホクホクするのね、ホクホク長芋。そんな長芋にはアミラーゼという、でんぷんの分解酵素が含まれているんだ。なのでご飯の消化を良くしてくれるんだぜ。じゃあクリームシチューご飯にいいわね。でも分解酵素は熱に弱いので、最後に入れてさっと加熱する程度でいいと思うんだぜ。でもネバネバが少し残るかも、そんな時はシチューにとろろご飯も一緒に食べてはーはー。あ、キャベツも入れましょキャベツ。でも霊夢、鍋で残った白菜があるんだぜ。じゃあ白菜入れましょ、白菜シチュー。白菜はキャベツよりも水分が多いから、水の量を少なめにしてシチューにするといいんだ。白菜は価格とカロリーが低く霊夢にぴったりな野菜なんだぜ。100g あたり14キロカロリーよ、ヘルシーもぐもぐ。多いビタミンミネラルにはビタミン K、C、葉酸、モリブデンがあって、それ以外の栄養は少ないんだが、白菜はモリモリいっぱい食べることができるので、実質栄養豊富なんだぜ。毎日白菜1個をペロリよ。次はトマト缶、トマトジュースだぜ。クリームシチューにトマト？トマトには旨味成分が多く含まれているから、クリームシチューに旨味が足されるんだぜ。さらにトマトの赤い色素であるリコピンには、抗酸化作用があり血管でこの作用が働くと、LDL コレステロールの酸化を防いでくれるんだぜ。じゃあ脂質の多いクリームシチューと相性がいいわね。そうなんだぜ。ちなみにトマトは水分が多く体を冷やしてしまう食材なんだが、クリームシチューなどの体を温める料理にすると体を冷やす効果を下げてくれるんだぜ。いいわね、トマトジュースを入れるだけだと簡単に作れるわ。それで、クリームシチューにはご飯よマリサ、ご飯。はいはいわかったんだぜ、最後は麦ご飯なんだぜ。え、なんで麦ご飯？今まで解説した野菜には血糖値の上昇をゆっくりにしてくれる水溶性食物繊維が少なく不溶性食物繊維が多いんだ。不溶性も血糖値の上昇をゆっくりにしてくれるんだが、水溶性と比べると効果は小さいんだ。じゃあ水溶性食物繊維が多いものも食べたいわ。じゃあわかめ、もずく、こんにゃく。クリームシチューに合うかしら？そんな霊夢のために押し麦、もち麦を加えた麦ご飯なんだぜ。大麦は水溶性食物繊維が多いわよね。そうなんだぜ、血糖値の上昇がゆっくりになってヘルシーになるんだぜ。クリームシチューだけでなく、カレーや丼物にも麦ご飯で食べるのもおすすめだな。麦のプチプチ食感も加わって美味しくなりそうだわ。今日はクリームシチューご飯よはは。それじゃあクリームシチューを作るんだぜ。クリームシチューなら枝豆を入れるのだ。あ、あんたはガキンチョ、ガキンチョよ。枝豆はタンパク質が豊富でタンパク源におすすめで、食物繊維、ビタミン、ミネラルが豊富なのだ。しかも枝豆や大豆に含まれている大豆レシチンが、血液中のコレステロールを血液に溶かして血液ドロドロを防いでくれるのだ。だからみんなもクリームシチューに枝豆を入れるのだ。いやよ、枝豆なんて入れないわよ。まったく霊夢はうるさいんだから。これはプロパガンダよ。政府による枝豆の消費を増やすことで国民を健康にさせて医療費を削減する気なのよ。いいこと尽くしなのだ。とにかく枝豆シチューを食べるんだぜ霊夢。ごくごくごく、シチューをごくごくごく。ふはぁ、美味しいわマリサー。声の大きさは正直でちょろいのだ。誰が口軽女よー。まあまあ霊夢、それで大丈夫なのか？何がマリサ？シチューをごくごく飲んで大丈夫なのか？じゃあ、あちちちちちー。まったくお子ちゃままんじゅうはやれやれなのだ。